こんにちは。じゃあ、あれ、どうしますか。なんすか。なんすか。なんかわけわかんないキャラになってますね。はい、はい、今宵のお題は、はい、前回7月29日に撮影した本間師匠、はい、司教、はい、はい、そこの深く知りましょう内の、はい、途中から中で言ってた私たちは貢献したいんだと。そうですね。知れる場所、はい、ノックしに行くんだ。ノックしに行くんだ。はい、やってきましたよ。やってきましたね。やってきましたね。ノック三連ちゃん今週パンパンパンですよ。あ、いける。いけるろ。いけるろ。はい。行こう行こう。はい。行ってきました。はい。はい。はい。一回目が、はい、輪島美希。はい。候補のキックオフの、はい、キックオフ2回目が、はい、坂田 JC 主催の、はい、公開討論会、はい、はい、公開討論会、はい、お二人が出てるんですね。2人が、はい、で3回目が、はい、モシエヌ大学さん、はいはいはい、モシエヌさんの、はい、丸山至る候補、本音をぶつける若者の会でしたっけ、はい、なんかそんな会、そんな会ですね、はい、はいはい、そうです。3回、はい、ノックしてきましたよ、はい、どうでした、それぞれの現場で感じたこと。感じたことですか、うん、年齢層が高いなっていうのはやっぱ感じました、はい、一生懸命こう探しても若い方、うん、もうこうあまりこう見当たらなかったっていうのは事実感じましたね。輪島候補のキックオフ と、うん、討論会はそうでしたね。そうですね。もしあの大学は狙いどころがあるんで、もう年齢制限かけてました、かけましたからね。45歳までっていう年齢制限が入ってたので、はいはいはい、入ってましたね、はい、年齢が気になったと、うん、そうですね。あとは、うん、やっぱりあの、うん、キックオフ集会なんか行った時に、うんうんうん、はいはい、場に慣れてないじゃないですか。はい、慣れてないですね。でみんなほら、決起だから盛り上がってるじゃないですか。すごかったですね、うん、はい、あれに引いてる自分がなるほど、うん、すんごいとか、そのタイミングなんか結構あのこう声とかも出るんですね、あれ。いいぞーみたいな、なんかこう、いや松屋みたいな、そうそういう感じで、吉野家みたいな感じで、あとは真ん中のなんだっけ、討論会は、討論会、うん、討論会は独特の雰囲気でしたね。なんか討論会筆記ありましたよ、ね、ありましたね。あれ気になりましたよ、ね、あれが気になってしょうがなかったんですよ、うん、あの筆記も完璧にできてないんですよね。そうです、そうです。結構重い重いみたいな雑な感じなんだけど字は丁寧で、はいはいはい、でみんな箇条書きだから、うん、書いてたものが上にこけていくっていう、ていこのジレンマ、これはこの録画してんのかとか、うん、後でなんか配られんのかとか、ありましたね。何もなかったですね。なかったです、うん、共通して思ったのは、行って直接見て聞くことによって3回も行くと、うん、あ、この人こういう人なんだなっていうのは分かりましたよね、うん、そう、それは分かりました。すごい分かりましたよね。それはもうは明らかに分かりますね、はっきり、はい、ネットとか、うん、新聞見て制作で吟味するのも一つの方法だけども、それをそれ、はい、それはそれで、人柄を知るっていうことではやっぱり、うん、直接ノックしに行くことじゃないと、はい、分からないことの方が情報量としては深かったよね、うん、深いね、かなり深い、かなり深かった、そうですね、うん、で今回行ってきて、はい、3回以上ね、そうです、それぞれで、うん、やっぱり現役世代から下 を、うん、をターゲットに、はい、インタビューしてきたんで、ありがたいことに、ありがたいことに、はいはい、じゃあ一緒に見ましょうか。何してんすか、はいはい、それではよろしくお願いします。まず最初にあの年代から教えていただきたいんですけど、何十代の方でしょう。20代です。20代、はい、若いですね、はい、珍しい、はい、こういったご集会みたいなの参加されたのは初めてですか。そうですね、結構初めてですね。きっかけは、あの会社で応援することになりまして、それで自分もちょっと行ってみようとなったんで、はい、初めて来ました。参加されてみてどんな感想をお持ちになりました、初体験。いや、結構堅苦しい感じかなと思ったんですけど、いや、やっぱすごい応援する気が、みんなすごくて、ムードがやっぱ高いなと思えて楽しかったですね。ちょっと自分の友達周りの20代っていうのは、はい、あの政治に対して、はい、こういった市長選に対して興味ありました。わあ、ちょっとそういう話題はあんまなんないんですけど、でもやっぱこうちょっと投票してみようかなって話はやっぱなってますね、はい。あ、
やっぱ今はやっぱ若い人が全然興味ないんで政治に、やっぱぜひこういう若い人も参加した方がいいと思います。今後、まあ、今回の選挙は今回の選挙だと思うんですけども、それ以降も、自分自身が、こういった集会とか、事務所に参加足を運ぶ機会っていうのはこれをきっかけに生まれそうですか？そうですね、かなり今回で興味出たんでぜひ参加したいと思います。はい、という和島美樹キックオフ集会、はいはいはい、20代、うん、20代あときっかけがほら会社っていう、うん、そうこの人の場合は会社でしたよね、うんうん、あるんですか、知ってます？ それはなんかよく聞きますよ、ね、あよく聞くんだ。なんか結局あれってわかんないですけど社長さんとか、うん、やっぱ上の人が、うん、そういう名でやっぱ、うん、あのやったのぞみたいなのはありますよね。でも一つのきっかけとしてはそうですよ、ありだよね、ありですよ。だって彼は絶対、うん、来ました見ました、うん、おおってなってなったよね、あれはなった、こういうことかと、うん、そしたら今度友達を面白いからまず食っちゃって言えるわけですよ、うん、でも来たこと願ったら友達も誘いづらいじゃないですか、うんうん、そうです、なんかおおみたいになって思ったのは、うんうん、どこの会場でも共通してるのは受付の人は一生懸命だから、はいはい、前に行かせようするじゃないですか、しやすね、しやすどうぞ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 特に遅れていくと前に行かされる可能性が高いのでこれワンポイントですよ、これワンポイントですよ、これワンポイントです、本当ですよ早めに行った方がいいですよ、真面目にポジション確保は本当でびっくりですよ、 すごい前の方行かせようとしたんで、やっぱり、うん、それはあれですよ、やっぱも会場盛り上げたい、うん、まああっち側の配慮です、ね、配慮でしょうね、前に席が埋まってないことが、うん、やっぱりねメディア受けとか本人のモチベーションっていうのはあるか から埋めたいっていうのはあるんでしょうけど、参加するのはたまったもんじゃないですよね、車に構えて行ったらさすげえ本気の応援する人がどういうことですかね、あのこれもあるんですよ ね、あの決起集会って、うんうんうん、そうそうそう、これAAO だけ頑張ろう頑張ろう頑張ろうとかね、なんかやってましたね、はいはいはい、あれやっぱ抵抗感ありますね、後ろだと大丈夫、後ろ大丈夫なんですよ、ただ座っちゃうと、うん、周りがやると、うん、あの本意じゃないけど、うん、やらなきゃならない空気がなりました、はい、なりましたね、そうですね、なりました、そうですそうです、まあだから早めに行って、そう早めに場所は確保した方がいいよと、そう後ろ側の角とか、うん、後ろ側の角じゃないですか誰も入れない空気でしたよね、そうですね、はい、まあそれだったらまあまあ金文字軽く見に行けるですね、銀行集会の場合の対策です、初心者の対策ですよね、これ本当これ大事だからねそうそうそう、はい、じゃあ次は次は、うん、JC の討論会、はいはいはい、JC の討論会ですね、はいはい、はい、じゃあ流しますよ、はいよ、年代は何歳ぐらいの方？30代です。30代、はい、今日ここに来た目的は何だったんでしょうか？候補者の生の声を聞くためです。あのもともとその政治の討論会とか、よくアクティブに動く方なんでしょうか？そうですね、割と30代になってからそういう政治とかに興味を持ち始めた感じですかね。その持ち始めて動き出すきっかけみたいなのを深く知りたいんですけど、最初はどんな感じだったんですかね？最初はテレビとかラジオとか新聞とか普通のメディアに流されるような感じで、民主党に票を入れたりとかはしてたんですけど、インターネットの普及でいろいろ情報が溢れてきていろいろ考え方が変わってきたなと思いましたね。で実際動いてみて何回目ぐらいな、ベテランですか、中堅どころですか、こういう討論会、そこまでマニアではないですね。まだ初心者。初心者ですね、はい。実際自分の友達の周りはどんな感じ？いやなかなか政治の話とかで話題になることはないですね。ないですか。やっぱりそこに若干ハードルありますね、よね、世の中。うんですね。そういうのをさらっと聞く機会もほとんどないですからね。やっぱりあの選挙って最終的に、ね、あの支援の輪を広げていくとか自分の同じ考えの仲間を増やしていくことがなんかつながっていくじゃないですか。っていうところがやっぱりその地方も含めこの国ちょっとまだ成熟してないというふうに思うんですけど、その先にこう一歩みんな行けないんですよね。
でそこが何なのかっていうことと、一歩行っちゃった人がうーんと来てない人に対して一緒に行こうぜっていうののきっかけをやっぱこういう知りましょうないみたいで、なんか作りたいなと思って今インタビューさせていただいてたんですけども、議論が下手だからじゃないですかね。日本人の特徴で和を重んじるっていうのがあるじゃないですか。そのせいで相手の歩調に合わせてしまったり、なんだろう、挨拶程度でああそうですねって言っちゃったりとか、アメリカ人とか外国人なんかは議論とかディベートっていうのがすごい得意じゃないですか。自分の意見っていうのもちゃんと市民同士レベルでもはっきり言えますし、その辺の教育からじゃないですかね。教育、ええ、新しい視点ですね。勉強あ、してからじゃないとまだそういう表立って政治の話とかっていうのでできないなと思いますね。そういうのやりましょうか、やりましょうないで知りましょうないディベート会みたいな、はい、今後ともよろしくお願いします。ありがとうございます。お時間頂戴。はい、戻ってきました。はい、おかえり。はい、ただいま。どうでしたか。どうでしたかっていうか、まず第一発目で最大大すごいニュースだよ。はいはい、初めて街中で知りましょうないを知ってる人と出会いました。まずないですよね。今までそんなの初めてでしたね。どうでしたね、知りましょうない。もう明らかにこっちに、ね、眼球がロックオンされてこっちに向かってくる人が彼ですよ。面白かった。向かってくる人初めて見ました、初めて見ましたよ。あやってるみたいな。でやっぱり彼の言ってる中のポイントで、議論教育ですよ。はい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 、言ってましたね。話し合う教育がなされてないから、主義思想を話すことは得意な民族じゃないんだと。はいはいはい、国の人は教育だと、特にそれも省内は。そう、そうだね。っていう世界ですよね。っていう、ああ、一理あるなって、本当に思った。ありますね。前回の7月29日の撮影の時、本場師匠の時も言ったんだけども、マニアが初心者を受け入れる土俵がないと思ってたんですよ。要は知ってないと、軽視されるとか。だから知ってる人同士がその会話をしちゃって、初心者が置いてけぼりになるっていう構図でみんな離れていってんのかなと思ってたんですよ。自分の仮説では。いやでもこの仮説も相当真実味ありますよ。やっぱり意見、自分の意見は自分なんですよ。でそれをお互い尊重しないとお互い認め合えないわけじゃないですか。まず出し合って。そう。ああ、それとそれの共通点はここだけど、違うところはここだよの、これをやった時のメリットはこうだけど、デメリットはこうだよの、おめのやつのメリットはこうだし、デメリットはこうだよ。で、どうするっていうところができないんですよ。確かに。おっしゃる通り。それをできれば、本当に、ああ、じゃあ、オールマイティですよ。これだってなりますもんね。そりゃそうですよ。そうですね。これがクリアできたら、本当に政治だけじゃないですよね。夫婦間もそうですよ。夫婦間も。月曜日の燃えるゴミの出し方とか。な、喋れれば、ああ、わかった、と。なるほど。今日は忙しかったからごめんの、頼むのって言ってもらえればやるじゃないですか。そういうことですよね。そうですよね。そうなんですよ。なんて言ってんの。何をその一発で飲んでんだよ。飲みましたよ、私は。そうだなって。社会、本当みんながそうなったら、みんなもやっとくよみたいな、あいいよそんなの見てた感じの世界になりますね。なるほど、政治からそこまで行くわけですね。行きますよ。で彼は今日あれでしたね、森家の主催のやつでも最前列に座って、そうね、軽挨拶してね、軽挨拶どうもなんて帰っていただいて、うん、なんか面白かったですね。僕らと同じく歩んでる姿を見たら、ロープレー隣でやってる、どこまで進んだみたいな感じありますよね。行くのみたいな感じじゃない。でお前何45回まで行くの。これドルアガル。ドルアガル、そうですね。そんな感じでしたよね。ガジンガジン、ガンドルとね。すいません、目のちょいちょいですね。